はい、どうも皆さんこんにちは。今日はですね、陣内と聖書研究とお送りしていきたいと思います。今日のタイトルは、衣の房と WWJD ということで、WWJD ね、これそうですね、これを見ている方はクリスチャンの方が多いと思うんですよ。で、ちょっとこれついでに言いますと、なんだろう、2回に1回はね、僕は陣内と聖書研究と、で、大体2回に1回はね、ビブリオバトルをお送りしてるんですけど、大体やっぱりね、聖書研究の方がね、YouTube とかではね、再生数が伸びないんですよね。これ多分だから、クリスチャン、ね、キリスト教徒じゃない人、はビブリオバトルだけを見てるみたいな人もいるのかなと類推したりとかするんですけど、あともう一つ考えられるのは、その陣内と聖書研究とっていう、もうなんかこうタイトルからしても、どうせこんな話するんでしょう、どうせ面白くなさそうだなみたいな、なんかそういうバイアスとかもあるかもしれないなと思うんですけど、ちょっとこれはね、僕本当に声をね、台にしてね、言いたいんですけどね、ビブリオバトルも面白いですけど、陣内と聖書研究もこちらもね面白いですからもう自分で言います、人気がないからこれ面白いと思いますよ自分で言ってるけど面白いと思うんですよ。で、今日の話はね特に面白い、だから面白いのね。で、なんだろう、僕は自分で本当これは面白いなと、聖書って面白いんですよ。面白いっていうのも別に知的好奇心で読むだけじゃないからね、聖書ってね、やっぱこう魂の糧でもあるし、我々のね、もうやっぱ絶対的な指針でもあるしとか、そういうことではあるんだけど、でもね、やっぱ面白いんですよ聖書って。やっぱりで、僕はやっぱり面白いなと思ったものを中心に、やっぱりね、皆さんにこの面白さをね、紹介して、なんか聖書に親しんでいただけたら嬉しいなみたいなこともあって、このシリーズ続けているんですけれども、今日の話っていうのはね、結構ね、僕も本当に特に面白かったんですよね。WWJD っていうのは、だから What would Jesus do っていうね、誰が広めたのかな、多分だからジーザスムーブメントの人たちなのかな、アメリカのね、だからクリスチャンカルチャーみたいなね、クリスチャン若者カルチャーの中から出てきた言葉で、これは日本で一番有名になったのは、やっぱアレン・アイバーソンがね、バスケ選手のフィラデルフィア・シクサーズっていうところにいたね、アレン・アイバーソンっていう、もうものすごい選手がいるんですよ。で、この選手が、いつもね、この WWJD って書いたね、リストバンドをね、してたんですよ。で、じゃあこれ何の意味だと。で、日本の人知らないから、すごい、そうね、なんだ、あれはなんだみたいになって、で、あれは What would Jesus do? イエス様だったらどうするだろう、ね、っていうね、アメリカのクリスチャンの若者から出てきたんだよみたいなのが、一時期ね、日本でも結構クリスチャンじゃない世界でもね、わりかし話題になったりとかしましたね。で、これがじゃあアレン・アイバーソンはそのイエス様のように行動してたかっていうと、それはもうもうバスケのプレーに関してはもう彼はもうすごいですけど、神ですけどだけど彼の私生活というかさ、結構ね、素行に問題のある選手だよねこれかね。だから本当ね、コーチと常に仲悪いみたいなね。でも本当にプレーはすごいですよ。ぜひね、 YouTube とかでアレン・アイバーソンのねハイライト動画とか見てくださいよ。もう本当すごいですから。そうですね、背は小さいんですよね。だからジョーダンとかも大きくはないんですよ、195とかですけど、もっとちっちゃくて、190ある前後だったと思いますね、アレン・アイバーソンで。だからすごいちっちゃいんですけど、 NBA 選手の中ではね。だけどその全身がバネといいますか、とんでもないこの俊敏性とクイックネス、彼のね、アンクルブレイクというですね、シグニチャープレーがあるんですけども、そのね、ターンオーバー、ドリブルのターンの切り返しが早すぎですね、相手のね、ディフェンスが尻餅をつくんですよね。で、その時に足首を怪我するからアンクルブレイクって言われてるんですけど、もう本当にすごいですよアイバーソンは。
まあ、何の話でしょうこれWWJD ですよ。で WWJD っていうのはだからあのイエス様だったらどうするだろうっていう話なんで、で衣の房と WWJD っていう話をちょっとしたいと思いますね。で民数記のね15章のね39節にこう出てくるんですよ。その房はあなた方のためであって、あなた方がそれを見て主のすべての命令を思い起こしてそれを行うためであり、みだらなことをする自分の心と自分目の欲に従ってさまよい歩くことのないようにするためであるってあるんですよ。これねあのまあ37節からちょっと遡ってちょっと読みますと、主はモーセに告げられた、イスラエルの子らに告げて彼らが世々に渡り衣服の裾の、四隅に房を作り、その隅の房に青い紐をつけるように言え、はい、でその房はあなた方のためであってとさっき言うところですね。で40、このこうしてあなた方が私のすべての命令を思い起こしてこれを行い、あなた方の神に対して聖なるものとなるためであるというふうに続くんですよでね、このふさっていうのがこれヘブル語でね、ツィツィスっていうんですって。ツィツィス、ツィツィスをですね、つけてるわけですよ、衣の四隅に。だからなんだろうね、まあ間違ってたらすみませんね歴史研究家の人とかもし聞いてて間違ってたらすみませんけど、いわゆるその、映画とかに出てくるイエス様とかってこうインドのサリーじゃないですけど、すごいねあのね、すねぐらいまである丈の着物を着てるじゃないですか。であれの四隅にだから房がついてるんですよ、青い紐がついてるっていうかね、はい、でこのツイツィスのことなんですよ、これってこの立法規定って。でね新約聖書ってギリシャ語で書かれてるんですけれども、ヘブル語で書かれた新約聖書も存在するんですよ。で、それによるとですね、ヘブル語新約聖書のマタイによる福音書14章36節にツィツィスが用いられてるんですって。マタイの福音書14章36節ってね、何が書かれてるかというと、多分まあピンときた人はピンときたと思うんですけど、こういうことなんですよ。いきますよ。14-36はですね、こう書いてるんですよ。これですね、その地の人々はイエスだと気づいて周辺の地域にくまなく知らせた。そこで人々は病人を皆イエスのもとに連れてきて、せめて衣の房にでも触らせてやってくださいとイエスに懇願した。そして触った人たちは皆癒されたと。これね、だからでまたピンときたところが違う人もいるんですよ。それは多分ね、もう一個はマタイの23-5なんですよ。ここもツイツイスなんですよ。いきますよ、23-5いきます。これですよ、はい。ですね、これはね、だからイエスがですね立法学者をね批判するんですよ。で立法学者たちやパリサイ人たちはモーセの座についています。ですから彼らがあなた方に言うことは全て実行し守りなさい。しかし彼らの行いを真似てはいけません。彼らは言うだけで実行しないからです。また彼らは重くて追い切れない荷を束ねて人々の肩に乗せるが、それを動かすのには自分には指一本貸そうともしません。いきますよ。で彼らがしている行いは全て人に見せるためです。彼らは聖句を入れる小箱を大きくしたり、これね頭にねつけるねやつがあるんです。これもまた別の立法規定にあります。で衣の房を長くしたりするのです。宴会では神座を、街道では定石を好み、広場で挨拶されること、人から先生と呼ばれることが好きです。しかしあなた方は先生と呼ばれてはいけません、うんぬんと続くんですけれども、ここで皆さんのもう一つのピンときたのは多分これだなって言ったのはこれで、だからそのイエスが立法学者とかパリサイ人を批判したときに彼らは衣の房を、長くする、これを言ったのもツィツィスのことなんですね。でこれどういうことかっていうと、イエスも衣の房をつけてたんですよ。だからジーザスフィルムとかそのね、パッションとかそのイエスが映画とかで映像化されるときにほとんどツィツィスを見たこと僕はないです。少なくとも一度もない、絵画でも見たことない。だけど現実のイエスは確実にツィツィスつけてたんです。なぜなら衣の房にせめて触れりたいっていうこの言葉にはツィツィスが使われてるから。だから青い房がついてるのが本当のイエスなんですよ。でね、
じゃあそのイエスが青い房を批判してるんです。それ何かっていうと、律法学者とかパリサイ人を叱責してるんです。それなぜならば、彼らはそのツイーツィスをつけてたのはイエスと同じなんですけど、その彼らのツイーツィスはやたら長かったんですだから、もうね、わかんない、本当にどれぐらいの長さなのかわかんないですけど、イエスの場合はまあ、じゃあ例えばね、5センチ10センチだったとしましょうよ、ね、もうね、だからパリサイ人とかはもうそれを30センチとかね、もう引きずるぐらいね、長くして、もうそれを引きずりながら歩いてたんです。青い房をね、俺のツイツイスを見ろっつってね、言ってたんですよ。でそれをイエスは、マタイ23の5で批判して叱責してるんです。だからこれが形骸する化することの危険もイエスは同時に指摘してるんですよ。でもイエス自身もツイツイスをつけてるんです。これ面白いですよね。で、こっから本題に入っていくんですけど、イエスもパリサイ人も房をつけていたんですよ。しかしその動機が違ったんですね。で、正しい動機はじゃあ何かというと、今日紹介した、民数記の15章の39から40が正しい動機なんです。で、その正しい動機って何かというと、もう一度読みますよ。イスラエルの子らに告げて、彼らが世々に渡り、衣服の、裾の四隅に房を作り、その隅の房に青い紐をつけるように言え、この房はあなた方のためであって、はい、これあなた方のため、つまりつける本人のためであって、他者のためじゃありません。だから誇示するっていうのは他者のために、他者に見せるためにつけてるじゃないですか。だからもうこの時点で動機が違うんですよ。で、あなた方がそれを、だから衣の四隅にね、青いものがついてたら、常にどこへ行こうが、どこを歩こうがですね、自分一人でいようが、それが視界の隅に入るわけじゃないですか。で、その入った時に思い出せって言ってるんです。じゃあ、チーセスが見えたと思うたびにこれを思い出せと。それ何かというと、主のすべての命令を思い起こせって言ってるんですよ。そしてそれを行うためであり、それが目に入るためにこう言ってるんです。みだらなことをする自分の心と目の欲に従ってさまよい歩くことのないようにするためであると。ね、これだから我々のね、心っていうのはね、本当にこう横島なんですよね、なんか横領をするようなチャンスがあったら、うんって誘惑される人もいるかもしれないね。で、あるいはまあ、ダビデの話有名ですけれども、バテシェバというですね、女性が水浴びをしているのを見た時にもう欲望を抑えきれなくなっちゃったわけじゃないですか。もしダビデが衣にね、青いツイツイスをつけてて、それを本当に忠実に見るたびに、お、俺は横島だから気をつけなきゃなって思ってたら、バテシェバ事件避けられたかもしれないわけですよ。それがツイツイスの目的なんだよっていうことなんです。正しい動機なんだよってことなんですよね。だから、自分の内側にみだらな気持ちがあり、その内側に強欲があることを思い出し、それによって自分が神を悲しませないように、日々自戒するため、そのためにツイツイスってあるんですね。で、また空や海を表す水色のその房を見るために、これね、これはね、解説書で僕は知ったんですけど、これなんでですね、ごめんなさい、今ね、シリが反応しちゃったシリって言いましたっけ僕なんでこれが青、水色だったかっていうのが解説書に書いてて、お、すげえなと思ったんですけど、これは空とか海とかを表す水色だったと。で、その房を見るたびに、空と海を作られた創造主を思い出し、神の命令に思いを馳せ、神の御言葉に歩むようになることだっていうふうに解説書に書いてるんですよ。だからその水色、房が水色であるってことには意味があって、それは空と海っていう意味で、で、それは創造主を連想させるってことなんですって。でね、で、こっからですよ。僕ね、これね、1月、今年の1月ですね、2020年の1月21日にこのデボーションのね、メモを取ってるんですけど、その前の週にね、僕ね、映画見に行ったんですよ。それはリチャード・ジュエルっていうね、クリント・イーストウッド監督の最新作ですけど、これどうしても見たくて、あと僕、友達がね、愛知県にいる友達がちょっとその株主優待みたいなので、社員だから
なんかそのグループのね株主優待特典みたいな福利厚生的なやつで安くね映画のチケットを5連綴りでなんか5000円みたいなの買えると。でそれ買ったはいいが、あのちょっともう今年使い切れそうにないからちょっとしゅんくん映画見ないなって言われて、で送ってくれたんですよそれを。で1本は半地下の家族を見たんだけど、もう1本どうしようかなってなった時にリチャードジュエル、そうだあれを見ようってことになって、で確かね僕なんかの仕事の帰りになかなか時間のやりくり難しかった時期で、で、仕事の帰りに越谷レイクタウンっていうね埼玉県にあるね、あの、まあ、シネコンもあるようなそういうショッピングモールがあって、でそこでリチャードジュエル見たんですよ。でなんか開演まで1時間近く待つみたいな時に、なんかね本当にその時ね今でも覚えてるんですけど、まあ寒い1月ですよ、なんかね靴下にボコー穴開いてたんですよ靴下って突然穴開くじゃないですかなんかそのもう前兆とかなくさ、もう気づいたらボッコー穴開いてて、親指ボッコー出てて、でなんかねもうその気持ち悪さがもう耐えられなくなって、よし靴下もう買おうね、ショッピングモールだしなんかあんだろうっつって買おうっつって言ったら、なんかねユニクロとかがもう入ってたんだけど、なんかその缶が違うみたいなのあるじゃないですかね、別館みたいな方にユニクロがあったりとかして、どうしようかななんつって、で靴下屋とかもあるんだけどちょっと高かったりとか、あそうだ紫スポーツいいじゃんなんつって、でそしたらあのねなんかチャンピオンの結構分厚い靴下が3つ入って990円ぐらい売ってて、あいいじゃんいいじゃんとね、でそれ買って今でも履いてますけどねで、でその紫スポーツってね、その会長がクリスチャンだっていうことで有名なんですよ。でね、結構ね本当にゴリゴリクリスチャンなんですよ。だからそのクリスチャンのなんかその読み物とかにもね広告出してたりとかするし、すごいね熱心なクリスチャンだってよく聞くんですよね。でだからWWJD コーナーっていうのがあるんですよ紫スポーツって。これはね僕はあの愛知県でもね、あ浜松かな、なんかだからいろんな紫スポーツ僕行ってますけど必ずあるんですよその WWJD コーナー。これもだから会長の肝入りのあれだと思う、コーナーだと思うんですけど、でその WWJD グッズがいっぱい置いてて、これはこういう意味で What would Jesus do って言って、イエス様ならどうするだろうって意味なんだよみたいなこともなんかもう書いてあって、結構むしろ物を売りたいというよりも啓発したいっていう感じのねコーナーがあってね。でそこで僕はその靴下も買ったんだけど、もうなんかついついそこで僕 WWJD のねリストバンド買っちゃったんですよであんま僕こういうクリスチャン的な、この手のクリスチャン的アクセサリーあんまりつける方ではないんですけど、買ったんですよね。でで、これ、YouTube の人にはちょっと見えて、今ね、見せてるんですけど、これ3つ買ったんですよ。でね、このね、この紫スポーツのこの WWJD のいいところは、多分なんか、その、いわゆるいつも見るやつとちょっと違うんですよね。なんか、なんていうかな、なんか、ホワイトバンドとかの感じでもなければ、ちょっとね、ヘアゴムの感じで、ちょっと高級なヘアゴムの感じで、なんかこう、夏とかにこう、つけたら、なんていうのかな、結構、あんま装飾的すぎないし、ああ、なんかこれいいな、なんつって。で、買って、で、今年の夏も結構これ使ってたんですけど、まあ、冬はね、なんか別に手首にアクセサリーつける季節でもないんで、夏に使おうと思って、これつけてるんですよ。で、これね、3つでね、まあまあするんですよ。700円ぐらいしたんですよね。ね。でもまあなんか、ね、こう、これ WWJD をね、見て、ああ、そうね、なんか出先とかでさ、WWJD をしてるっつって、イエス様ならどうするだろうみたいなことで、自分の行動がね、ちょっとでも変わったりとか、ああね、そういう、それこそなんか罪を避けたりとかできたら、もう安いもんじゃないですか、それだったら。で、買ったんですよ。っていうタイミングで、ここを読んだときに、あ、これって、ふさだなと思ったんですよね。ね。ふさって WWJD のリストバンドだなって思ったんですよ。ね。で、あ、これは本当そうだな、なんつって。で、あとね、その前の年には僕、ある教会に、なんていうか、その、教会の、まあ、コンサルティングじゃないですけど、ちょっとね、そういう形で、
牧師先生のメンタリング的に関わらせていただいている教会があって、そこでちょっとこのなんかいろんなね、アイデアないですか陣内さんみたいなことでいろいろ話していくうちに、ちょっとリストバンドってね、結構ね本当にもうあのゴムのやつだったらめちゃくちゃ安く買えるんですよね。なんか100本で1000円とか、なんかもうそんなんとかでアマゾンとか売ってて、だこういうのを例えばその教会員の人に配ってちょっと祈りの月間みたいな形でみんなこれして、で見たら祈るみたいなことするキャンペーンとかどうですかみたいな、でその教会でねやってくださったりとかして、なんかねそういうのもまた WWJD 的なこうフサじゃないですか、ツツイラじゃないですか。でイエスもまたフサをつけてたんですよ。これがやっぱり僕はすごい一番の発見だったんですよね。イエスはだからそのパリサイ人がフサをつけてる、フサを長くしてるのをね、その批判したから、イエスはフサなんてつけてないはずだって僕ら勝手に思い込んでるんですけど、あのマタイの福音書のこの14の36にツツイラってやっぱ出てくるから、イエスはツツイラつけてたんですよ、ね、でイエスもまた衣を見るたびに自らの父である創造主に思いを馳せてたんですよ。この水色が視界に入るたびに海と空を作られた主、それが俺私の父だってイエスもねいつも思ってたし、その御言葉に思いを馳せてたに違いないんですよ、イエスご自身もね。で、まあ自分自身もね、じゃあ WWJD つけて ましたよ夏は。でじゃあこれが生きるか死ぬかっていうのは、じゃあそのつけるかつけないかが重要じゃなくてね、これをどういう理由でつけ、そしてこれをどう生かすかが重要なんで、だからそのまあ今そんな人、まあ、特に日本ではそんな人いないと思いますけど、自分がいかにクリスチャン的であるかをね、その他人に見せつけるためにもう全身 WWJD だらけみたいなのって、これまさにイエスが批判した衣の房を人に見せるために長くする人じゃないですか。でもですね、別にこの WWJD ってくるって反転したらこうね、外から内側ね真っ黒なリストバンドだけど内側に WWJD って書いてるんですか。別にこれでも実はいいんですよ。なぜならこの WWJD って人に見せるためじゃなくて自分に見せるためだから、むしろ内側に向くべきなんですよ、はい、っていう話っていう話で突然終わりますっていうねすげえキレの悪い話っていうか、キレの良すぎる話というか、唐突に終わりますけれども、こういう話ですということで、まあ皆さんの中にはね、WWJD アクセサリー持ってるよという方もいらっしゃるかもしれない。また十字架のねネックレスつける方もね、女性とかだとね特にねいらっしゃると思うし、まあそういうクリスチャン的なアイコンといいますか、ブローチとかね、なんていうかな、そういうクリスチャン的な身につけるものっていうのは、僕はなんていうか、それをつけることの動機っていうのがやっぱりすごく大事だなと思いますね。それって人に見せるためではなくて、やっぱり自分自身に、神を思い起こさせるためだっていうのが、まあ、あのユダヤのね、フサだったんで、まあ、もちろん人に見せるためにやっちゃダメってことでもないんだけどね、あのね、車にさ、あの魚のステッカーとか貼ってる車見ると、ああ、いいなと思いますよ。ああ、なんか、この街にもクリスチャンがいるんだみたいに思うしね、それはすごい僕もいいと思うんですけど、でもね、もう一つこう、WWJD 的な意味で言えば、自分に向けてね、発せられてるんだっていうことを忘れるとね、パリサイ人の衣の房問題みたいなのも出てきますので、まあ、そんな形で WWJD と付き合っていけばいいんじゃないでしょうかっていうことでまあこれを見た後はぜひアレン・アイバーソンのね、あのハイライト動画をね見ていただくということでよろしくお願いしますということで、今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。それではまた次回の動画および音源でお会いしましょう。さよなら。